Little Marble. エリザベス、お呼びでしょうか。お待ちしていました。大したことではないのですが。大したことではないのですが。
そうで。さてさて。現実世界に帰ったんじゃねえの？誰？はじめまして、ドラゴンシーンのメリオダス、サーペントシーンのディアンヌ、聖騎士ギーラと申します。ド
どうやって来たんだ。死んできました。今死んできたって言った。言ったな。つかこの姉ちゃんやっべえじゃねえの。ああ本気でやばい。フォーク、エリザベスを連れてできるだけ遠くに逃げるんだ。勝手乗れエリザベスちゃん。とどめを刺してやるよ。行くぜ。さすがは伝説の七つの大罪団長メリオダス。その実力は本物のようですね。これがあなたの魔力、フルカウント。自分に向けられたあらゆる攻撃的魔力を倍以上にして跳ね返す。こんやろ、知ってて魔力を最小限に抑えたのか。さあ二人とも、もっと頑張って私を満足させてください。なるほど、敵討ちに俺を殺したいってか。でも無駄だな、俺は不死身だ。霊装者スティフォル第三形態フォシライゼーション。この瞬間を待っていたよ。見てるかエレイン。を燃やせるとすれば、それは煉獄の炎だけ。でも彼らは古の大戦で女神族に敗れ封印されたはず。命の泉は大丈夫、とっさに。よし、お前はそれを持ってさっさと逃げろ。あなたも一緒に。
魔人はまだ私たちに気づいてないわ。し、だから今のうちに一発で仕留めんの。最後に懺悔の一言があるのなら聞いてあげるよ。それで君を許すつもりはないけどさ。何がおかしい？虚勢を張るなよ。本当は悔しいんだろ。さよなら、バン。力を見せてあげるよ。映像シャスティボル第4形態サンフラワー。はあ、怒らせるなよ。とどめを刺してやるよ。行くぜ。石化が解除された。いや、エレイン。エレイン、オイラだよ。わかるだろ。やっぱりまだ怒っているんだね。オイラが君を何もかも全部放って出ていったことを。聖騎士か。待ってば。どうして来てくれたの？別に一言言いに来ただけだっつ。いつか必ずお前を奪う。ありがとう。どうして？オイラにはわからない。なぜ君から何もかも奪ったあの男をバンを許せる。
私は兄さんが国を捨ててから700年一人孤独に耐えて過ごしたわ。でもそんな700年の寂しさを彼は7日で埋めてくれた。お願い、必ずバーンを守って。エレイン、もっと頑張ってください。その程度の攻撃で私のエクスプロージョンの魔力は止められません。悪い悪い、止めちった。フォックスシーンの番、私のレーピアから手を離してください。人聞き悪いな姉ちゃん。俺は何も触れちゃいねえ。なるほど、これがあなたの魔力スナッチ。ではコソ泥にはもっとふさわしいものを差し上げます。ドリフトボム。とどめを刺してやるよ。行くぜ。せっか団長、感動しました。聞き死に勝る不死身ぶりです。その通り、不死身の俺に勝つことはできねえよ。不死身と無敵は全く別物ですよ。始末しようと思えば方法はいくらでもある。こいつ嫌な感じだな。お、バンさん図星。もう二人ともおしゃべりは後で。これが伝説の騎士団。所詮伝説とは幻想に過ぎないのでしょうか。おいおい、何の真似だキング。見ればわかるだろ、助けに来たのさ。助けに、そりゃどう。どういたしまして。
団長とディアンヌのためだもの。そうだね、あとは君を思う妹のためさ。これで少しは楽しめそうです。よろしければ4対1でどうぞ。いや、1対1だ。正気ですか？頼んだぞキング。負けたらぶっ殺す。とどめを刺してやるよ。行くぜ！力を見せてあげるよ。映像シャスティボル第4形態サンフラワー。もう休んでいいんだ。私は知っている。あなたは願いを叶えてくれること、私は知っている。あなたは計り知れないその力を。ブリリアントデトネーション。かつて人間の王国は妖精王の治める森と和平を結んでいた。それは必ずしも友好の証だけではなく、互いに干渉し合わないようにと活躍なのです。霊槍シャスティフォン第5形態インクリーズ。でも人が何を恐れても何人の侵入も拒み、恐怖を与えた妖精王の力を。そんな誠の名は妖精王ハーレクイーン。この至近距離では、冷凍の防御を持っていてもただでは済まない。お前がな。しまった、フルカウント。気配が消えた。おそらく今の衝撃で元の世界に戻ったのね。俺の耳がね。
子が本来ここにいるべきではないお兄ちゃんたちを拒絶し始めたんだよ。よかったね、会いたい人に会えて。お前らなんでここに。まさか元々こっちの世界の住人。料理とっても美味しかったよ、ありがとう。ああ会えてよかった。あまたな、エレイン。ありがとう兄さん、バンを守ってくれて。エレイン！元の世界に戻ったようだな。そういえば聞いてなかった。この子は団長とどんな関係なの。王国の王女様だ。お、王女様？それを早く言ってよ。そうと分かればきちんと清掃して。うん、7つの大罪グリズリー神のキングです。以後お見知りおきを。はい、こちらこそ。王女様とは知らず、死者の都での比例お許しください。そんなこと、あの、それよりそんな緊張しないで、もっと肩の力を抜いてください。はあ、そういうことなら。はあ、久々で肩凝った。
また何か作れってのかよ。世の中ギブアンドテイク。それにしてもキング様ってとってもお強いんですね。メリオダス様たちが苦戦していた相手を圧倒するなんて。確かにオイラは強いけどね。でもあの聖騎士なら君たちが本来の力を発揮できれば倒せたはずだよ。3人とも神器はどうしたの？なくしちゃった。売っちゃった。取られちゃった。ありえない。
怒らせるなよ。
勝ち。怒らせるなよ。とどめを刺してやるよ。行くぜ！
上怒らせるなよ。とどめを刺してやるよ。行くぜ！
ただくぜ。トリプルアタック。とどめを刺してやるよ。行くぜ。Thank you.
Thank you.
休んでいいんだ。